ただく。っていうのは冗談で、きゅうりサンドを作っていきます。種をささささっと取って薄切りにして塩もみします。5分ぐらい置きます。水分を抜きました。胡椒少々、マヨネーズ大さじ2、混ぜ混ぜ混ぜ、パンに挟むともうきゅうりサンドですよ。これはね、これなんか多いですね。まあこんなもんでしょう。完成。うまいですね。やっぱマヨネーズときゅうりって最強ですよね。